昨年、ね、去年11月に大本里香さんの現役引退を発表されましたけれども、なぜ今回そういう決断に至ったのかというのを教えてもらえますか。はい、2020年の6月に出場した世界水泳の時に、うん、もうこれが最後の世界水泳になるだろうな、世界大会になるだろうなっていうのは自分の中で考えていて、うん、競技者としてこれ以上の結果は出せないんじゃないかなと思ったこともありますし、自分の中でやっぱりもう水泳に対してやりきったって思う部分が一番強かったので、このタイミングで引退を決意しました。うん、もう全く悔いはないという感じですか。全くないです、ね。全くない。水泳の大会見て羨ましいかなとか、私ももう少しできたかなって思う自分がもしかしているのかなって思ったんですけど、全くなくて、だからそれくらいやりきったってことなのかなって自分の中では思っています。競技人生24年間ありますけども、どんな大会、一番思い出に残る大会はどんな大会がありますか。そうですね、やっぱり自分が 200m の個人メダル選手になったきっかけの大会かと思いますので、小学6年生の時の夏のジュニアオリンピックの 200m 個人メダルの予選が一番なんか思い出深いレースかなと思います。東京五輪の思いはどういった大会でしたか。ちょっと思い出を聞かせてください。はい、そうですね、大会自体は本当に初日のリレーだけで終わってしまったので、すごく悔しかったっていう部分はあったんですけど、そもそもオリンピックに出るっていうのを小さい頃からの夢にしながらずっと頑張っていたので、夢を叶えることができたっていった点では、自分の中でとても大きな大会だったなと思っています。あります、いっぱい。あります。そもそも、スイミングもすごく強いスクールでしたし、みんな仲良くて、今も後輩ともすごく仲いいですし、京都の国体はとっても楽しくて、いつも年上の方にくっついていろいろ遊んでたんですけど、やっぱり高校、中学校関係なくみんな集まるの で社会、そこに大学生、社会人の方とか一緒に遠征行ったりして、京都の練習ってすごいきついって有名だと思うんで、相変わらず練習はすごい嫌だったんですけど、それ以外の部分がすごい楽しくて、舞台は、私の中にとって結構なんか、楽しかった試合の一つかなって思います。今後どういったことをやっていきたいとかありますか。そうですね、今は全日本クイーンで社員として働いていますので、今まで経験してこなかった別世界にいてすごく楽しいですし、毎日が勉強で、人と教育について学ぶ機会もすごく多くて、他の人からしたら働くって普通かもしれないんですけど、私からしたら競技生活しかしてこなかったので、今は働くってことに対してすごく楽しさを感じていますし、これからは本当に人と教育に興味があるので、そちらの分野で頑張っていきたいなって思っています。本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、はい。